皆さんごきげんよう。ねえわかりです。今回はロリータで登場しました。どうですかね、これはアマロリなんですけども、今回はですね、どんな人でもロリータできるよっていうのをやりたいなと思いまして、検証したいなと思いまして、セクシー女優界でも、ぶっちぎりお姉さんお呼びしました。もうロリータからは結構ね、かけ離れたイメージの美人系お姉さんをゲストでお呼びしましたので、どうぞこちらへお願いします。お待たせしました。お待たせしさ間違えた。お待たせしすぎお待たせしすぎたかもしれません。どうもセクシー女優の竹内ゆきです。よろしくお願いします。オープニングこのぐらいのテンションで OK ですか？OK です。私テンションが高くてありがたいですね。はい、めちゃくちゃ噛みましたけど。というわけで今回はロリータになっていただけるということで来ましたね、ついに。嬉しいですね。もうね、初めてのロリータですよね。そうだよ、やったことない。ないけど、うん、昔流行ったラブ&メリー覚えてる？うんうんうん、かわいい服とか、うん、着せ替えのゲーセンみたいな。そうカードゲームのね。そう、あのイメージで今日、うん、アバターになった気分だから。あー、オッケー。超楽しみ。今回はね、そう、ゴスロリにしようかなと思ってます。ゴスロリっていうのは、いわゆるどういうタイプの？私が今着てるのがアマロリなんですけど、うんうんうん、なんかふわふわピンク、紫、うんうんうん、ふわみたいな、パステル系な、かわいいみたいな、そうそう、そういう感じで。なるほど。今回ゴスロリは暗め、黒めな感じで、ダークファンタジーな、ダークファンタジー、オッケーオッケーの、うん、お人形さんになっていただこうかなと思って。お人形さんだって楽しみ。今回随分ダークな格好でいらっしゃる。あ、これですか？ユニフォームです。ユニフォーム。いや、かわいいじゃん。かわいい。なんて書いてあるの？デッパ。デッパ怪獣さん。かわいいじゃん。ここからね、うん、キラキラのお人形さんになっていただきたいと思いますので、はい、まずじゃあ岡山に行きましょうか。そうですね、お好きなお洋服を選んでいこうかと思います。めちゃくちゃ楽しみです。原宿かな、原宿に。あ、聖地な気がする。はい、聖地です。うん。じゃあ行きましょう。レッツゴー。ゴー。楽しみ。はい、というわけで買ってきました。はい、総額約5万円。うわお高いね。お高いね。なんかやっぱキス貴婦人というかさ、貴族が着るような服っていうのはやはりこうね、うん、平民では手が出せない。そんなことないけどね。まあ、こちらのね、はい、今回はアリス&ザ・パイレーツさんでお買い物したんですけども、うんうんうん、ね、いやもう可愛いにはお金をかけてもいいんじゃないかなと思いますよ、はい、じゃあ開けますか。はい、でつるん、でれん、じゃーん。もうね、一緒に買いに行ったけど、あれこれだけ結構入ってるやつ。いや多分ね、一緒に入ってると、うん、オッケー。あ、そうだ、一緒に入ってる。開けますか。いいですか。どうぞ。いや一緒に選んだから ね、どんな感じかさっき見たけど、じゃーん、じゃーん。今回はワンピースを一着買いました。やばちょっと黒いから分かんないかもしれない。ちょっとまあふわっとこう、そうふわっとしてて、生地の面積というかもう種類がさ、一つのワンピースにめちゃくちゃ、はい、これ一着出たいって4万超えだったよね、確か。いやワンピースだからね、ジャンパースカートだったらもうちょっと3万ちょいちょいくらいなんだけど、うんうんうん、あとはあれだもんね、今さ、なおちゃんが着てる服っていうのは1枚になってるわけじゃなくて、あ、そうそうそう、いろいろ重ねてるってこと。そう、これが白いのがブラウスで、うんうんうん、こっちの紫色がジャンパースカートっていう、はいはいはい、スカートの派生部分みたいな感じ。はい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 、はい、こう見てる分には一つのものになってるのかなって思っちゃうけど、そうそうそう、結構いろんなものを組み合わせてる。これはね、コーディネートしてますね。楽しい。ハマりそう。そうなんですよね。で、まあ、今回はここがすごい空いてる服だから、だからここにあのレースっていうの、うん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 、
ご飯をつけて寂しくないようにしてる。なるほどね。これも寂しくないように、これは本来はヘッドドレス頭につけるものなんだけど首に巻こうかなって思ってます。買いました。いいじゃん楽しみなんだけど、はい、じゃあ早速お着替えしますか。しちゃいますか。ね、ね、しかも見たいね。なんか、うん、顔も普段とちょっと変えるみたいで、そうね、似合うようにしたいから、まずはこの感じで着てみてどうなるか行ってみますか。行きますか。ちょっと浮くかもしれないけどめちゃくちゃ浮くと思うではではお着替えされて、はい、行ってきます。これこうやってやった方がいいんじゃない。あ、シュッとシュッ。はい、たけしさんのお着替えが終わったみたいなのでお呼びしたいと思います。たけしゆきさんです。はい、はい、お洋服お着替えしました。じゃーん、こんな状態ですね。すごい。どうですか着心地。やばい、なんか、うん、下半身が、うん、お姫様になってるふわふわ。これ今私の私物のパニエを履いてもらいました。そうなんですよ、中に着てて、なんかこんなにボリュームあって大丈夫なのと思って鏡見たら、めっちゃ意外といい感じ、しっくりくる、楽しい。楽しい。一つだけ言わせて、早くこっち完成させてから、めっちゃ恥ずかしくなる。オッケーオッケー。じゃあ逆にこれがわかる。そうなんだよね、うん、なんか可愛いお洋服着ただけだと確かに気持ちは上がるんだけど、そうなんかお人形さんになりたいじゃん。そう、なんかちゃんと完成されたいよね。そう、そう、申し訳なくなるオッケー。じゃあこれからこの状態からたけしちゃんをゴスロリに似合う感じにメイクしていきたいと思います。楽しみ。じゃあやろっか。はい、わかりました。今メイクしてる？ほぼほぼしてない。してない。もう地元歩く人みたいな。だから多分、うん、一旦やり直した方がいいかも。 OK、 じゃあまずはメイク落としから、うん、はい、していきたいと思います。いきたいと思います。はいはい、はい、じゃあ、okay、 すっぴんでございます。あ、はい、すっぴんすっぴんです。このモザイクかけといて。 OK、 じゃあやりますか。はい、お願いします。まずです、それ用のメイクというかさ、うん、あるよ。そうね、なんかロリータに合うメイク、なんかロリータってさ、お洋服が可愛いからさ、うんうん、メイクをナチュラルにすると、お洋服に顔が負けちゃうんだよね。そうね、多分。だからすっぴんでロリータ服着るのは、うん、割とご法度っていうか、もったいない。うんうんうん、でもよくさ、うん、街とかでたまに見かけたりするじゃん、その可愛らしい服なんだけど、うん、割とメイクが薄めの子とか、うん、確かにそうなるとなんか、あ、もうちょっとメイク加えた方が綺麗に映えるのかなとは思う、うんうん、オッケー、ありがとうございます。はい、はいはい、じゃあ下地、下地、あ、同じ、あ、違うよ、あ、どうしようか、竹内ちゃんの間違え、あ、買ったんだけど、何それ、これはルルルンの、あ、ルルルンの、なんか保湿クリームなんだけど、うん、ちょっとこれをね塗った方が乾燥というか、いや、彼ちょっと肌質がね、うん、変わってきてるからね。見て見て見て、しかもめっちゃいい匂いする。ルルルンマイストジェルクリーム、めっちゃいい匂いする。愛用ですか、うん、なんか蓋ついちゃったたまにあるよね、内蓋ついてできちゃうやつ。あ、ほんといい匂い、めっちゃいい匂いするよね、うん、女の子の、わかる、女子って女子って匂いだよ。私も上司な匂いよく使うんですよ。その感じで言われる。上司。上司でーす。なんか面白いな。なんかメイク系 YouTuber。YouTuber みたいなね。だとしてもこの髪の毛はあんまないだろ。ないね、しないよね。舞台メイクみたいなね。若干ね、遠目で見るとすごいポーズに見える。確かに。はい。はい、じゃあベースでいっていきましょう。お願いします。じゃあこれも自分でやってもらっていいですか。ここに出していくので、結構均等に混ぜていただいてよろしいですか。はい、はい、で、まあ、全体的に塗っていきます。なるほど。そしたらどんどんパフでポフポフしていきますので、シュッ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 、やばいな、私何もしてないけど。いや、ここはね、ここは自分でやった方がいいから。そう、そうなんだよね。なんか素人にやられるよりはね、自分でやった方がね。そう思うとさ、メイクさんってすごくない？いや、ほんとすごい、いろんなタイプのさ
がいいとかって、ね、メイクはこの色が良くてとか、うん、それすごいと思う、うん、で今回ロリータなので、うん、ちょっと肌白めにしてます。 OK、 そう、うん、はい、 OK、 はい、チャンネル登録と高評価お願いします。